はい、それではチャンピオンズミーティングアクリサイグレードリーグ A 決勝ラウンドの結果を見ていきたいと思います。まあ、今回、メンバーにしたのがエルコンドルパサ、オーリキャップ、スマートファルコン、まあ、それぞれ先行差し逃げということで客室をそれぞれで揃えたというところになっております。まあ、正直育成については、まあ、前回のガチャ結果に非常に不満があったというダメージが抜け切っていないというところで、まあ、とりあえず形は作ったものの、作り込んではいないというのが、まあ、ここら辺の因子に S が何もないというところに現れているのではないのでしょうかというところで、まあ、L が勝率 28.8%、 オグリが 17.3%、 スマートファルコンが 11.3% というところで、よくはないという感じですかね。正直ファルコについては、まあ、他の人見てて分かったんですけど、アンスキの他にブランチャーがナドール、これを入れないと逃げ切るのは結構難しいというところと、まあ、序盤で、まあ、コンセジ固め入れたんですけれども、まあ、他にももろもろ直線系のスキルが必要だったのかなと、育成うまい人を見ながら反省はしました。はい、まあ、反省だけですが、といったところで、まあ、結果見ていきましょうか。まあ、オグリに関しては本当にギア乗り換え上手あたりが上手に発動するかっていうあたりになりますし、エールについては逃げを上手に離し、コーナーで追い詰めて2番手になったところでブランチャ発動を最速で行えるかどうか、そこら辺が、勝ち筋になってくるのではないかなと思います。で、実際のレース、はい、まだ結果見てないんで見ていきましょう。いつみんこさんとワイワイさん、よろしくお願いします。まず月刊とインクル増刊号を見ていきましょうか。まあ、今回はどうだ、どういったメンバーになるのかな。世界の人に祝ってもらいたいですというわけですが、どうなんだろう。まあ、3面いきましょうか。まあ、L もね、パターンなかなか入らず苦しむというところはありましたかね。いつみんこさん、オグリキャップ、まあ、ダート先行 SS にしてるあたり結構頑張って育成してるなと。ただ回復スキルをなぜか3つも入れていて、これはクリスマスではないんで、何か特別の意図があるのかがちょっとわからないですね。はい、次行きましょう。私のファルコも前線はするけど勝ちきるのが難しいと。こっちもまあ同型のオグリ先行 S といったところで、結構トートミーラストスパートを2回抜かせば発動するっていうあたりで人気なんでしょうか。上がってきたスピードスター、ここも食いしん坊、まあ、ここまで入れなくてもいいのかなというのは正直ありますけれども、まあ、ここら辺の金スキル上がってきたスピードスターが発動していくと、ちょっと怖いかなと思いますね。で、ファルコが予選で2回2着取っているが勝率は 8.3% の、ただステータスは結構パワー賢さ頑張ってますね。私のファルコといい勝負できる感じはあります。スキルは、キラキラアンスキ、まあ地固めコンセが入っていないというあたりで、まあ、ちょっと花を取るのは、まあ、この逃げ直マイル直線次第になってくるのかなと思います。はい、このデジタルがね、今回すごい強かったですね。まあ、勝率はこんなもんで、狙うは最前線。そうですね、この金スキルが、まあ、どの位置からでも出せるっていうあたりが、まあ、非常に怖いというところですね。レッツアナロボリックの理解上手というところを踏まえて、まあ、かなり爆発力はあるんじゃないかなと思います。ただちょっとスピードが盛り切れてないかなと。これ S だったらね、マイル S だったら非常に怖い存在になっ
ていたのではないかと思います。結構メンバー似てますね。みんなファルコとオグリを入れて、まあ、3人目だけがエルデジタルシャトルと、まあ、ちょっと違うかなというとこですかね。こちらのイツミンコさんはちょっと逃げなのに、賢さが非常に低いですね。でコンセ持ってるけど塗り固めはなしというところで、自分のファルコが花を取ってほしいというふうに思いますね。まあ他半隙も積んでないんで、結構勝ち切るタイプはちょっと難しいかな。まあ邪魔されなければと思います。でシャトル、こちらも先行、結構先行勢が殺到しているというところですね。真っ向勝負も持って、まあ、ビクトリーショットはここで、まあ、暴発というとちょっと変なんですけど、位置取り後ろの方にいたところでちょっと前に行ってビクトリーショットが終盤接続するっていう展開が怖いかなと思います。まあ一発あるんじゃないでしょうかというところで、よろしくお願いします。横画面でいきましょうか。よいしょ。いやー、まあとりあえず今回の育成シナリオとしては最後で、明日ですかね、アップデートで新シナリオがスタートします。そこでまたかなり育成環境変わってくるのはもう発表されている通りなんで、まあどうなるか本当に楽しみなところかなと思いますね。まあ正直私としては非常に北サンブラック応援してるんでね、欲しいところなんですが、長距離運用でなるとまあ先行で強いんだろうなって感じでしたね。よい、スタート。オグリ出遅れるが、こっちのファルコがちゃんと花を取れたというところで、まずはスタートが始まると、で L の方も4位、非常にいいポジションを取れています。このままコーナー回って、2人のファルコを抜かして勝ちを前を狙ってほしいなというところですね。オグリの方は出遅れているので9番手というところですか。ファルコがだいぶ離しての先頭、これは固有は出ずにそのまま直線を迎えそうですね。エルちゃん頑張って、後ろから自分のオグリもガンガン上げているぞというところで、エルちゃんここ2番手は来た、2番手来ました。これ最速で出ますね。ブランチャちょっと最速ではないか。まあでもファルコも調子がいいし、オグリもだいぶ追っていると。これでオグリの勝利への鼓動も出て、一気に3人ドゴーンという感じで見事勝利と。いやー、今回もなんとか勝利を収めることができました。ありがとうございます。まあ、ここら辺もまあ自分としては勝率通りの結果に収まったというところですかね。はい、順位表もまあまあやっぱり 1,2 番人気ここら辺は強いですね。まあまあ、はい、まあお相手がみんな A プラスという状況で、こっちは S3 人だったんで、まあこういった結果になって、まあ非常にね嬉しいなと思います。まあ最も本当にランクが全てではないんで、本当に予選の間でも A プラスの方に散々負けてきましたんでね、まあここでは雪辱を果たせたというところになります。
はい、それでは報酬ゲットとさせていただきます。このね、石ゲットしたところでまあ回したいわけですよね。まあ他ちょろちょろ集まって100連なんとかいけるぐらいかなというぐらいは集まるんで、まあ、その中で北三ブラック引ければいいなと思います。それではここで引退するかどうかのガチャ、勝てるかどうか、まあかかってますかね。自分としても他のゲームちょっと気になっているのがあるので、馬の結果が芳しくなかったらそちらに乗り換え上手ということになるかもしれませんが、まあまあさえげさん楽しませてくださいよというとこですね。はい、それでは、長々とお付き合いいただきましてありがとうございました。またよろしくお願いします。それではまたよろしくお願いします。